そんな感じで、はい、前回ドテプレーンは、はい、あ、もうこれもう撮影してるんですね何回再生されたんでしょうね、はい、2人のファンめっちゃ減ったと思うだからいろんなこと考えてもやっぱり最終シンプルが一番でインパクトバック様ですね。はい、インパクトバック様、前回故障したやつですあ、そうでしたね。それめちゃくちゃ言われましたね。時間差を作りすぎた。音の出にくいインパクトバック。音の出にくい。はい。はい。ですね。そうですね。このインパクトバックを何点の力で叩くかによって関心の形は勝手に変わります。ジャンプにも例えられて、ここ触ってくださいって言われたら、別にジャンプしなくても届くのでここで触りますけど、もうちょっと上って言われたらちょっと飛ぶかもしれないですし、もっとって言われたらそれなりに自分の身体能力で頑張って飛ぶと思うので、その形をちょっと見ていくと。小手さんに一回演じてもらうと。あ、これ100回やらなくていいですか。あ、まずパンチングマシーンですか、はい、まずあの入れていただいてもいいですか。最近流行りの赤坂パンチングマシーン、はい、まず入れていただいてもいいですか、はい、あ、すみません、はい、値上がりしたんでした。ちょっとこの物価高で世の中の。あ、本当ですか。1100円になります。1100円ですか持ってます。11倍になってます。税込み。あ、じゃあ1000円でいいですか。あ、1000円でいいですか、はい、わかりました。1000円です。じゃあ、はい、入れます。はい、チャリン、はい、ルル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 。はい、じゃあ10点ぐらいで叩いていきましょう。1000円分頑張りますよ、はい、いや10点ですからね、ま、10点ですからね、はいはい、でその時の皆様はあのこの下半身の形というのを見ていただきたいですし、はい、じらしますね。はい、いいですか。ではちょっと待ってくださいね。はい、はい、はい、スタート。10点。はい、あまり動かなかったですね、うん、まあ威力としても本当に弱々しい力のない圧でしたね、うん、はい、40点いきますか。40点はい。おお、ちょっと震えたぐらいで、うん、ハーフショットぐらいということなんでしょうかね、40点ということは、はい、はい、じゃあ次70点。70点はい、はい、あ、出てきましたね、はい、今ドツさんの切り返しで勝手に下半身がちょっとこう、はい、引き込まれるような動きが入ってきました、はい、でも、はい、ちょっと昔ほど勢いがないんで本当に大したことない男だなと今は思ってます、はいはい、ちょっと温めておきますね。はい、はい、そうですね。これじゃやっぱりなかなか昔みたいに300ヤードとかボールスピード80っていうのは出ないと思うんで、まあちょっと本当は好きな男だったんですけど、はい、なんか情けない男だなと今思っております、はいはいはい、じゃあちょっとまあ弱い男ですけども100点いきましょう、すごい。やっぱこれはなかなか危険なんで、こういう動きっていうのは難しいかもしれないですね、はい、でも今下半身の動きでも、はい、出てましたよ。出てましたね、はい、まあ、改めて叩きたい気持ちですよね、はい、もうシンプルに自分の思いですよね、はい、その思いによってこう自分の、まあ、自然とですね、こう体を使う割合だったり、はい、その出力だったりっていうのは変わってくるわけですよね、はい、そう、例えば軽いものを持つときに力む人はいませんし、はい、僕ら人間っていうのはある程度こう目とか経験とかいろんな情報でそのものにを動かすのに必要なパワーだったりっていうのを無意識の中でこう出力するので、はいはい、そこをやっぱりなんかこう考えまくって不自然にこうどっかを無理やり出力したりとか、なんかコントロールしようとしたりするとやっぱり動きとしては崩壊していくし、はい、そう、やっぱりそのさっき言ったコースで使えるものっていうのはそういう自然な思いというか、ボールをこんだけ飛ばしたいなっていう思いから出てくる動きじゃないと、出てくる下半身じゃないと、はい、結局はそれは下半身の動きが見た目上良くなるだけであって、そうですね、実際にコースでは、実際にコースではなかなか、使えないんで、はい、何でしたっけさっきの、はいはい、ケツもケツを引くカビにもならねえっていう、そうですね、はい、でもまあこの下半身の話っていうのは確かにその通り、はい、本当に叩けば出てきますし、そう、あの前からあの好きな説明があるんですけど、はい、あの何ていうんですかね、蛇口の話で、例えば今ここでよくまあその引いて引くってある意味手のことじゃないですか、うん、で手のことっていうのはある意味なんかこう手打ちとかって言われるんですけど、ほとんどの方がまずここが動いてないですよっていうお話なんですけど、例えばじゃ固めてる人がいたとします。手首をロックして固めてる人がじゃ床反力踏みます。床反力踏みました、体の回転上げました、回転スピード上げましたって言ってもそんなに出ません。じゃ次にこの部分の
僕蛇口で言うとここは栓止めをしてない状態と、後でまたちょっと説明しますけど、これ今全く栓止めを外した状態です。出力出せる状態です。この状態の方が体回すとこう速くなりますし、この状態の人が床反力踏むとこういうふうに上がっていくという形になっていくんで、栓止めを外しましょうと。蛇口の話は何かっていうと、まあ、バルブっていう回す場所と、あとその水道の出口というんですかね、蛇口の出口があって、ほとんどの方がバルブを回す練習はするんですね。その出力、水圧が上がってきますよっていう、こういうふうにして地面からの出力を上げてこう出すんですけど、結局ここに栓止めをパカッとはめてるので、こういうことね。そうそう、こういうことね。地面反力踏んで出力、水圧がどう上がってきて出るよってなってても、ここにパカッとはめてるので、結局水出ない、うん、水出ないんですけど、一応回ってる分だけスピードは出ますよと。なのでその栓止めをまず取ってあげることから始めないと、いやなんか手打ちのところだなって思うかもしれないんですけど、この栓止めを取ってあげて、あとはその状態で強く叩きたいとか、そういう状態になっていくと、結果的に下半身がパンとこう上がっていくっていう流れにするのがいいと思うんで、ほとんどの方が栓止めしてますよっていう、ちょっと、はい、でも確かに動きですね。今の話は非常に、はい、まあ、分かりやすいようで、はい、蛇口ね、確かに、はい、蛇口の話。でも本当僕も同じやっぱ思いで、はい、結局はこの先端のスピードを上げてなんぼなわけじゃないですか。はい、そう。よくこう満振りするっていう人、満振りしますって言って、はい、やっぱよく見るのが、みんな自分の体のスピードを上げちゃうんですよね。はい、うん、ボディスピード選手権。そうです、はい、で実際グリップスピードを上げたところで、やっぱりヘッドスピードっていうのは上がらないっていう、はい、ところなんですよ、はい、むしろ自分の体のスピードを上げれば上げるほど、先端っていうのはやっぱ遅れてついてきちゃうんですよね、うん、遅れるというか、ただ遅れてついてくるような状態で、はい、だからこのクラブっていうのはね、ヘッドがあってシャフトがあってグリップがあるわけですけど、はい、やっぱりボール打つのはヘッドなわけで、ヘッドがやっぱりクラブが主役ですけど、はい、もうキングオブキングですよね、はい、ヘッドで、ヘッドを加速、要はこれだけじゃスピードが上がらないから、はい、これを加速させるためのシャフトであったり、うん、そうだからクラブを使うっていう中で、自分はそのシャフトを、ヘッドを加速させるためにシャフトを使えてるかっていう、うん、そこはやっぱすごい意識していただきたくて、はい、そうっていうのはやっぱりその本当にこうグリップスピードいくら上げてもヘッドスピードは上がらないっていうことですね、うん、だからちゃんと頭の中でそのヘッドスピード、ヘッドのスピードをコントロールできてるからですよね、うん、そうだからそのさっき言ったここですよね、ヘッドスピードを上げる条件としては、ね、クラブとまず釣り合うことと、ちゃんとここは支点として機能することですね、うん、支点として機能しない限りはヘッドスピードは上がらないですよってことですね、はい、いくらこう PGA 選手がボディーターンで打ってるように見えても、うん、そう飛ぶっていうのは絶対にこの支点としての機能がありきなわけですよね、そう釣り合うこと、はい、そうだから釣り合うこと、支点として機能すること、うん、蛇口ですよね、はい、そうですね、蛇口が支点として機能すること、であとはヘッドを加速させること、うん、だからそのヘッドが加速するっていうことは、うん、結構僕はスイングの中では正義というか、まあそうですね、そうジャスティスなんじゃないかなっていう、はい、だからヘッドは加速しているかっていう問いを常にこう、はい、自分にエネルギーを伝えられているか、そう蛇口してませんかという問いを、そうそうそう、はい、よくこうインパクトでボールに当たり負けるから力入っちゃいますとか言って、それよく聞きますね、そう言うんですけど、はい、じゃあそれもヘッドの加速っていう観点から考えると絶対離した方が早いですよね、うん、そう自分が持ってれば持ってるほどやっぱ遅いですよね、うん、そうっていうのもだんだんこういろいろエネルギーがいい方向に行く、はい、で結構やっぱ最初はねゴルフ始めたばっかりだとこう自分がこうギュッてしてる方がやっぱりこう強く、はいね、安心感ありますし ね、はい、そう強くと安心感、そう、そういうのは全部ヘッドで考えると、はい、スピードが上がらない、上がらない行為なんで、はい、そうで結構その感覚としては自分が不安で、うん、こんなんで打てるのっていう状態になればなるほど、はい、実はヘッドっていうのは自由に動いて、そうどんどんスピードを上げてくれると、はい、いうことですよね、そう、はい、だから牛耳らない、ヘッドを自由にさせてあげる、はいはい、そしてそして加速させる、はい、そうですよかったですだからそういう根本を常にね、あ今のはうまく加速したなとか、はい、加速してないなとか常に根っこを見ましょうと、そう、そういう感覚を常に磨いていくっていう意識を持っておくだけでやっぱ練習も何したらいいかとか、はい、そうそう練習の正しいか間違ってるかも
判断しやすいと思いますし、はい、そういうなんか判断基準がある中で例えばまあちょっと身体意識ですけどこう足をこう使ってみようかな、はい、でこう使ってみた結果、はい、こう加速したかどうかっていうところを、はい、判断基準に持っておけば、うん、加速してないと意味がないですもんね。そうなると、はい、腰だけの見栄え選手権になりますからね。でもちろんそれで加速したんであればどんどんその動きは取り入れたらいいと思いますし、はい、その3原則を覚えててくださいと。そうです、はい、もう一回いいですか。釣り合う、はい、視点として機能する、はい、手がね、はい、そうで、あとはしっかり加速をさせると。お、先端ですね、はい、グリップじゃないですね、はい、先端のキングオブキング、はい、ね、レッスン会のキングオブキングは赤坂智明ですけど、何を言ってるんですか。あのゴルフクラブのヘッド様を、はい、そう加速させるっていうところを、はい、うん、これは正義かなと。お、はい、でも分かりやすい三原則でした ね、はい、いつ頃考えたんですか。今考えました。あ、ありがとうございます、はい、どうも、はい、でもこれだけ喋ってドリルの一つでも、はい、あの喋ってくれよって思ってるか、はい、あのチャンネルを変えた方がいるかもしれないですけど、確かにそういう方に向けて謝罪しないといけないじゃないですか、はい、あ、そうです、はい、ドリル出すとかじゃなくて謝って終わり、はい、そうですね、はい、今回はじゃ謝罪で。そうですね、はい、いや今回もっていうか前回も謝罪してましたけど、はい、あ、そんなことありましたか。もうやっぱり前の回は忘れましたね、はい、神戸を垂れ続けないといけないんで、はい、僕じゃあ初めての謝罪しましょう。初めての謝罪、はい、まあ、これだけ今ちょっと下半身の説明というところで話させてもらいましたけれども、はい、一つもドリルも出すこともなくここまで見ていただいた大好きな森森博ゴルフ TV の視聴者の皆様、はい、ありがたい気持ちと謝罪の気持ちで謝罪します。では代表してお願いします、はい、好きなことばっかり申し上げまして大変申し訳ございませんでした。申し訳ございませんでした。で、まあ、これはあのやっぱ声を大にして言いたいんですけど、はい、やっぱりすいませんと、なんかレッスン会全体ですよね。僕らなんか分かってもないのに分かったような口叩いてすいませんと。あ、分かんないんですよ結局。なんかだってみんな人がやるわけだし、うん、そのどうやったら本当にうまくなるかって、なんかトライアンドエラーでしかなくて、そうだから僕らもそう完璧には分かんないわけですよ。やっぱり最終じゃあクリちゃん様を本当にパワープレーまで持っていくのに本気でやると、持っていかなかったら殺すって言われた時に、いや、いっそ任せてくださいって言えるのかっていうところですよね。だからまあおぐらいなわけですよ、はい、分かりました。だったらやっぱり、はい、うん、ただやっぱりそこに対して考え続けるっていうことはしていきたいんで、まあ、トライアンドエラーの引き出しが多いから、そうですね、プロに見てもらった方がいいよっていうことですね、うん、そういうことですね、そうですね、はい、